ラルスハイパーアボーリアスシロカモメは、チドリメカモメカに分類される鳥類の一種である。ユーラシア大陸、北アメリカの北極圏やグリーンランド、アイスランドで繁殖する。陶器は、やや南下して越冬する。日本へは、冬鳥としてトライする。北海道、東北地方では普通種だが、関東異性では稀である。北海道では、腰夏する個体もいる。 全長約71センチメートル。翼海長、約160センチメートル。セグロカモメより大きい大型のカモメ類である。4年で成長バネになる。成長夏は,は頭部から体の仮面は白く、背中や翼の上面は淡い青灰色。冬羽では頭部から胸に褐色斑がある。くちばしは黄色で、下くちばし先端に赤い縁がある。足は ピンク色、死有動色である。幼鳥は全身が淡い褐色で成長するにつれて体が白色化してゆく。また、背や肩羽に青灰色の部分が混じり出す。繁殖期は海岸付近や川口やや内陸に入った場所にある淡水湖などに生息する。あまり内陸深くに入らない。非繁殖期は海岸や港湾で見られるが外洋に出ていくことは あまりない。繁殖期、非繁殖期とも群れで生活していることが多いが、日本への都来は単独、または将軍で、他のカモメ類と根群を作っていることが多い。植生は動物食で魚類、甲殻類、海鳥のヒナのほか、怪獣の死骸なども食べる。繁殖形態は卵生。砂地や海岸の岩の上、草地などに枯れ草や海藻を敷いて営像する。 繁殖時はコロニーを形成することが多い。繁殖期は5から7月で2から3段を生む。放卵や育数は私有共同で行う。鳴き声はミャオーまたはクワー。体が大きく全身が他のカモメ類と比べて白いことから多種の識別は比較的容易である。アイスランドカモメが比較的似ているが本種の方が体が大きくくちばしや足。 首が長い。左が白かもめ、下が大かもめ、上が西セグロかもめ。ありがとうございます。